感した感じで分かった。体が戻り続けるスピード、ワン・フォー・オール・フル・ガウル 100%。 エリちゃん、力を貸してくれるかい。お前もガキに利用できる代物じゃない。エリちゃん、そいつもこいつも対局を見ようとする気取りが俺の邪魔をするな。目の前の小さな女の子一人救えないで。みんなを助けるヒーローに。なれるかよ。I don't like fights, I don't like war, but I'm a survivor.